どんな強固な軍を築いても、どんな綺麗事を嘘吹いても、私はこの目で見ている。家康、貴様の罪を。三成。さあ、秀吉様に頭を垂れろ。許しを望んで乞い願え。そして首をはねられろ。わしにそのつもりはない。貴様は昔からそういうやつだった。己の野望を夢という言葉で飾り立て、秀吉様の天下を汚したのだ。それがわしの決意だ。三成、お前にも秀吉にも天下は譲らない。貴様はそれで満足だろうな。だが、私は貴様に全ての絆を奪われた。どうやって生きたらいい。どうしたらよかったんだ。屈するものか。貴様にだけは決して、たった一人になろうとも、死にゆくその寸前まで貴様を許さない。さあ終わない。この蔵は私を嘲笑い。わしは誰も笑わない。絶対に私の絆を奪い、一方では絆を解く。答えろ家康、この矛盾の行方を。わしの体よ、もう少しだけ持ちかたえてくれ。宣言しろ。掲げた絆は嘘800と。そして秀吉様に詫びを入れろ。それだけはならない。じゃあ決して絆を捨てない。架け橋となれ。情けのつもりか、愛席のつもりか。ならば初めから秀吉様を奪うな。消滅しろ家康。徳川家康。お別れだ三成。石田三成。私の行くは豊臣ではない、文字通りの将軍よ。サワンともてはやされてます。私は無力だった。あの方が治めない国など滅んでしまえ。嘆きの淵に送ってやる。この世の全てよ、私を責めろ。いっそ私に死ねと言え。貴様は何を殺せば私の嘆きを理解できる。触れんな、このひび割れた心に。あのお方が残した私の財産に。なぜだ、なぜ雲行きまで私を遮る。秀吉様、どうか私に奴を斬殺する許可を。まだ許可を切れていないのに。
家康様。すまないが、一人にしてくれないか。しかし。大丈夫だ。私は秀吉様のために生きている。貴様も豊臣の一員だ。そう生きろ。何言ってるんだ、三成。誰のためでもない。お前はお前のために生きろよ。貴様なら私の心を分かると思ったのに。もういい。貴様など知るか。それぐらいで怒るなよ、三成。ならば貴様が謝れ。頭を垂れろ。三成、そんな言い方をしては嫌われるだけだ。では心にもない言葉を吐けばいいのか。貴様はそうやって生きるのか。三成、危ない。なぜ助けた。助けろなどと言っていない。消えろ。どこかで野垂れ死ね。そんなことは平気な顔で言うなよ、三成。Yeah.